中ね、ちょっと匂いがするみたいなんで、匂いに敏感な方ね、ちょっと我慢して、お取り上げてください。行きまペンギンさん誕生ということになります。卵から出てきたばかりのペンギンさん。
ですね、こんな感じで、少し薄くなってくるとこんな感じです。ペンギンさん、こういう風になってきます。そしてペンギンさんの形にだんだんなってきます。約1ヶ月弱ぐらいするとこんな感じになってきます。そして全身、毛に覆われてモコモコしてきます。まだ水には入りませんので汚いし臭いです。そして、まだ自分でも立てれませんので飼育員さんに支えられながらお外の空気を吸いに行きます。そして、自分で、動けるようになってくるとこんな感じでお外に出てきます。この頃がね、飼育員さんたち一番気を使う時期。小さな子どもさんでももう自分で動けるようになってくると、いろんなものに興味を持っていろんなところに来たがる。ペンギンさんも一緒なんですけど、まだ水に入れませんので、汚いし臭いし、間違ってプールに落ちたりとか、ね、他のペンギンにいじめられたりすることがあるそうです。そんなことがないようにですね、一番気を使っている時期だということが言えます。そして、だんだんこう毛が取れてきます。毛が取れてきます。先ほどね、真っ黒いペンギンさんに、覚えておいてください。この毛が全部取れた状態です。でまだ1年経っていない、ペンギンさん3ヶ月しないと生まれたという認識がないそうですということですので、さっきのペンギンさん、半年ぐらい、もうちょっとかなぐらいの赤ちゃんペンギンとケープペンギンということになります。このフンボルトにも1羽います。ケープは2羽います。ね、でペンギンさんの一生が始まるわけですけども、ここにいるフンボルトペンギンと一番奥にいるケープペンギンは、絶滅危惧種としてワシントン条約に登録をされております。ワシントン条約ご存知ですよね。絶滅しそうな生き物を守りましょうという世界的なお約束、これがワシントン条約に登録をされると、自然界のペンギンさんを連れてくることはなかなか難しい、もうできないと言っていいくらい、まあ、そういうわけでもないんですけども、ここにいるフンボルトペンギンほとんどが長崎生まれです。で他のケープとかマゼランとかね、他のペンギンさんもまだ自然から来たペンギンさんいますけども、フンボルトペンギン残念ながら自然から来たペンギンさんもういないんですね。ほとんどが長崎生まれです。この長崎生まれのペンギンさんを長崎の自然の海で泳がせようというのが触れ合いビーチという意味です。もうビーチの方行かれましたかね。まだですかね。まだ行ってきました。まだの方ね、行ってからね、ペンギンさんが泳いでるのを見てください。何気なく私たち見ることできるんですけども、こういう光景見るのも世界でそうたくさんあります。この長崎がですね、最初だということになります。はい、ペンギンさん、バックヤードツアーはここで終点とします。ペンギンさんについて何か質問ありますか。大丈夫かな今日ね。小さな子供さんにはね、またお父さんお母さんの分かりやすい言葉で話をしてやってください。それから、ご近所で、あるいは職場で、今日はね、クリスマスイブということで、ファミリーで、クリスマスイブされるところもあるかと思います。そういう時でもね、ペンギンさん鳥ですので、ペンギンさんの話をされてみてください。そして、職場なんかでね、この水族館の宣伝していただければありがたいなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。で本日は最後までお付き合いいただいてどうもありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございます。セリキの方でね、セリキの回収をいたします。よろしくお願いしたいと思います。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、バイバイ。はい、Thank you、ありがとうございます。Thank you、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。いい子でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。足元滑らないように気をつけていってください。
ここもペアですね。あ、そうですよね。はい、もうすぐ卵を産ませるんじゃないかな。え、てか卵産んでるみ、抱卵中になってる。抱卵中になってるけど、まだですね。コロコロ落としてるけど、あ、違うんですね。はい。卵ないでしょ、ありますかね。ないでしょ。コロコロ落としてる。あれは、他にもあるんですけど、ギランですね、先ほどお話ししましたけど。中止卵とか、どうしても出てくるんですよね。どうぞ。はい、どうぞ。いいかい。